キャンプで何が楽しいっていうのはやっぱり焚き火かな。まあ美味しい料理、美味しい、僕が作った料理が美味しいというか、まあ美味しいお酒を飲んで美味しい料理も食べて、いろいろ、そして日頃のストレス解消っていう感じですかね。いやー、かっこいいな今日の焚き火は。ちなみに今日は焚き火台でやってます。まったりタイムです。はい。ランタンいいね。ああ、寒い時はもつ鍋大正解。そしてご飯もいい感じに。ラーメンできた模様です。ではいただきたいと思います。はい、こんな感じですよ。めっちゃいい匂いがします。さあ、いただきましょう。2本目のビールも一緒にいただきます。
もつ煮込みラーメンうまっ。縮れ麺というか細麺と太麺とあったんですけど、なんとなく太麺を選んでしまいました。あー、うまいわ。金麦いただきます。映ってる？さっき調べたというか気づいたんですけど、密かにここ電波ないとこでした。ここを野営地とするとこうツイートしたところ、その後も何度かツイートしたものが全て送信されてませんでしたっていうのが表示を見て、まあいいだろうと。何でもかんでもツイートするのもね。で、じゃあビデオに撮っといて後で YouTube で見てもらおうとか。ところがですよ、この間山にコーヒー飲みに行った時だったか、その前だったか、モバイルバッテリーを1個なくしまして、この後ね、ボンファの鉄板でコテッちゃんとかステーキとか、お酒飲みながら食べようかなと思ってたんですけど、最後のお酒1本開けちゃったから、予定通りにはなかなか、まだまだ初心者なのでうまいこといかんすわ。だけどそれも楽しみ、失敗も楽しみの一つというか、やっぱりいろんな失敗をすればそれが積み重ねというか経験値というか、なんじゃないかなと僕なりには、失敗も楽しむと、そんなスタイルでいつかはうまくなる日が来るのかな。巻き出したら火が消えたよ。消えそうだよ。よいしょ。ちょっと片付けも注意して。やばい消えそうだね。いやー、文化焚き付け便利ですね。やっぱ心強い。
ずーっとその河原というか川の岸というかものすごいその流れが川の流れがずっとさっきから聞こえてきて、この川の水っていうのは雪解け水なんだろうなというか、そのここの上流というか、立山連峰だよね。ものすごいこう音がこの途切れることなくというか、自然のこの偉大さ、川の流れ一つでも感じ取れるというか、なんかこの音がうるさくて寝れないとかいう人もなんかいるらしいんですが、僕自身どうだろう。今日は寝袋を忘れないで持ってきたので、多分寝れるかな。もうちょっとお酒がいっぱい飲みたかったというか、ガッと飲んでガッと寝るっていう風に予定はしてたんですけど、お酒も持ってくるのを忘れたという。いや、ほんと準備不足というか、準備が下手だな。今日もあれやろうこれやろうとこう考えていたんですけど、まさかのまたセブンの山に上がれないという出花をくじかれたい。これ以上いけん。マジか。危うく溝にもはまりそうにもなるし、ちょっとあれは焦ったね。さっきのFF 車で後輪の方にはなんかクルーズコントロールというか、まあそういうあっちクルーズじゃなくてなんだ、横滑り防止機能っていうか、それのせいなのか、わだちからくるくるくるとずれてって、やべ、このままだと溝に落ちるっていう状況で、まあそこはちょっと慌てずに、その溝を塞ぐ、持ってきた薪で塞いだり、薪割り用に持ってきた丸太、そういうのでバックしたら、ここに落ちるなっていうところを予測して、そこに敷き詰めて、運よく溝に落ちなかったから JAF とかそういうのに呼ばなくて済んだんですけども、ハマったらハマったで面白い動画が撮れてたのかなっていうか、いやただのアホやん言うて、林道入ってすぐもう結構な急な坂なので、登りきれなかったというか、やっぱり 4WD 四駆ジムニーがさらにまた欲しくなってしまいましたが、今の車も可愛いんで
今の車で行けるところで楽しもうと思います。うん。お、もしかしたらちょっと小雨が降ってるような、そんな感じがしますが、焚き火で焚き火を育てたり、焚き火で温まったり、そんな感じでちょっと今過ごしてます。肉眼で見てると結構かっこいい炎が上がってる感じなんですけど、その一時たりとも同じ、揺らめきがないというのが焚き火らしいですね。見てて本当飽きない。でやっぱり徐々にその薪もこうちっちゃくなってくるから、また新しいものを足すんですが、本当に同じ揺らめきっていうのがないですね。キャンプで何が楽しいっていうのはやっぱり焚き火かな。まあ美味しい料理、僕が作った料理が美味しいというか、まあ美味しいお酒を飲んで美味しい料理も食べて、いろいろ、そして日頃のストレス解消っていう感じですかね。いやー、かっこいいな今日の焚き火は。ちなみに今日は焚き火台でやってます。まったりタイムです。